皆さんこんにちは、逆転コーチングの斉藤です。本日は前回の動画に引き続き慶応ボーイコンテストに出場されている佐藤太一さんにお越しいただいています。よろしくお願いします。よろしくお願いします。本日のテーマとしましては、慶応に合格された際に使われていた参考書の中で、もう本気でおすすめできる参考書5選っていうところを皆さんにお話しいただこうかなと思ってます。あとですね、こちらの動画の概要欄にですね、太一くんのコンテストの投票 URL が貼ってありますので、ちょっとそちらの説明をまたお願いします。はい、こちらの URL を押していただくと、画面の下の方に佐藤太一に投票するっていうボタンがあると思うので、そちらをクリックしていただいて、ちょっと面倒なんですけれど、ミスコレという団体の公式 LINE だけ追加していただけると、あともう通知も何も来ないので、1日1回誰でも10秒で投票できるので、ぜひとも応援していただけると嬉しいです。お願いします。もう今動画止めていただいて本当に10秒でできるので、もう投票だけして戻ってきていただけると嬉しいかなと思います。お願いします。そしたらじゃあちょっとまた本題に入っていければと思うんですけれども、慶応に合格されたと思うんですけれども、参考書って全部でどれくらいやったかも覚えてますか？覚えてないぐらいいっぱいやった。机が埋まるぐらいですね。本当にもうその中でのおすすめできる5冊っていうところだと思いますので、基本的にレベルさえ合っていればどんな人が使ってもこれはいいでしょっていうような参考書だと思うので、まあ一つずつ聞いていければと思っています。じゃあまず早速ですね、5つのうちの1つ目何になりますか？僕は関正夫の世界一わかりやすい英文法方法という参考書をすごくおすすめしていて、はいはい、これが何でいいかっていうと、うん、英文法の格っていうのが分かるような、すごく分かりやすい、誰でも一番最初に取り組めるような参考書になっているっていうところがすごくおすすめで、英文法のすごく分かりやすい説明とそれを実際に応用した問題練習っていうのが含まれてるだけじゃなくて、関正夫先生ってその他にもスタディサプリで英文法を特集していたり、またポラリスっていう教材のシリーズを出していたりするので、そういう同系列の教材がいっぱいあるので、この参考書をもとに他の教材にどんどん派生していってレベルを上げていく。で、もし難しかったらまた戻ってくる、戻ってきてその格を確認することができるっていう風にもできるので、すごく僕はおすすめしています。じゃあレベル感としては結構基礎固めの一番最初っていうところで使えて、 そこから関先生もいろんな文法の参考書などに進んでいくとかなりいいと。はい、ありがとうございます。もし今英文法まだ基礎固まってなくてやばいっていう方はですね、こちら結構回しやすいですよね。そうですね、短いスパンで回しやすいと思うので、さっとやってみていただければと思います。はい、そしたら2つ目の参考書何になりますか？英文読解の透視図という、ちょっとハードルが高めの英文解釈の一番レベルが高い、レベルが10倍ぐらいですね。そうですね、急になんですけど、僕はこれがすごく合格には役立ったかなっていうふうには思っていて、はい、そもそも問題量がポレポレだったり、その他の英文解釈の問題と比べてもすごく多くて、はい、一つの章に3題ついてるだけでなく、うん、一つの章ごとにすごくテーマがしっかり決まっていて、それをどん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 レベルアップする形で練習していくので、はい、自分が学んでいることがどんどん身になっていくのを実感できるような参考書になると思っています。ありがとうございます。よくインターネットなどで透視図は今の受験にはオーバーワークなんじゃないかって書かれているなんか記事とか見かけるんですけれども、 そちらいかが思います？僕は慶応法学部だけじゃなくて、うん、慶応文学部も同時に受験したので、はい、和訳に取り組むっていうことを考えた上で透視図は絶対にやっておきたいなというふうに思いました。そうですよね、こう確かに難しい英文も入ってると思うんですけれども、透視図のレベル早計で普通に出る気がして、はい、個人的にもそうですね、まあ解釈は多少オーバーワークだとしても難しい英文読めるに越したことはないので、うん、解説も丁寧ですしやっていただきたいです、はい、じゃあ英語としてはこの2冊っていう形ですか、はい、ありがとうございます。で、ただ透視図のレベル感がかなり高いので、今透視図おすすめなんだやってみようってやっても多分読めない方もいらっしゃると思うので、はい、一つの基準偏差値だったり、この参考書がまあ読めるようになってから取り組んでほしいですっていう基準などって透視図は、そうですね、はい、マーチの問題を解いてみて自分の中であまり滞りなく読めたり、正答率とはまた別にして本文の内容が理解できるっていうレベルにまでなってきたら取り組むのを考えてみてもいいのかなというふうに思います。そうですよね、もうそのレベルなので、もしまだ解釈固まってないっていう方はもうワンクッション置いてから入っていただければと思います。そしたら早速3つ目お願いしてもいいですか？はい、3つ目は世界史の参考書になるんですけど、斉、はい、藤の一問一答っていう参考書、僕はこれすごくお勧めしています。何か理由はあったりしますか？そうですね、他の世界史の一問一答に比べて情報の網羅性が高かった
ったり、あと補足情報の質もすごく高くて、で僕はその参考書がすごく情報が集まっていたので、その他の問題集だったり過去問とかで見つけた新たな知識とかを全部その一冊に集約して自分の知識のデータベースみたいに活用していましたね。なるほど。じゃあ結構受験の後期まで役立つような、最初から最後まで、しかもレベル分けもしっかりされているので、はい、星1星2星3というふうに分かれているので、自分が今どのレベルをやればいいか、例えばまだ第一次世界大戦後全く分かってないな、少ししか履修していないなっていう状況であれば星3から始めてみるみたいな形でレベル分けもできるので、すごくそこもおすすめのところですね。ありがとうございます。一問一答って参考書によってはこの星の数になるっていうような参考書がたまにあったりするんですけども、斎藤はその点そこも結構しっかりされているような形ですよね。いや、ありがとうございます。皆さんぜひこれから一問一答用意しようという方は斎藤逆転コーチにもお勧めさせていただいているので使っていただければと思います。そしたら4つ目、こちらいかがですかね。小論文の参考書になるんですけど、はい、新小論文ノートというヨゼミが出している参考書を僕はすごくお勧めしていて、これあんまり多分知られてないと思うんですけど、これどのような参考書かっていうと、いろいろな大学の小論文の過去問が掲載されていて、その要約の模範解答だったり、あと論述の模範解答だったり、こういう視点から解けばいいんだよっていうところが書かれてあって、社会科学、人文学だったり医療とか、すごくテーマも幅広く取られてあるので、はい、単純に小論文の勉強するだけでなく、今の英語長文とかって最新のテーマだったり、ちょっと自分では初手では理解が及ばないようなテーマとかも結構多いと思うんですけど、はい、そこも小論文の勉強しながら学べたりするので、英語とかにも派生して問題の対策ができたり、また自分の受ける学部の分野ではなくても要約の模範解答が全部についているので、いろんな学部のいろんな分野の要約練習をすることにもできるので、自分の受ける分野、受ける大学、学部以外の対策もすごくできるのがおすすめですね。めちゃめちゃいいですね。やっぱり要約が最初は大事だと思う。そうですね、本当に。いや、これぜひ皆さん迷っていたら使ってみていただければと思います。ありがとうございます。レベル感としてはこれから小論文取り掛かろうっていう人がいきなりやっても問題ないと思いますね。それはいいですね。ありがとうございます。そしたら最後の5つ目ですね。こちら何になりましたか。これちょっと、はい、教科っていうジャンル分けができないんですけれど、はい、全国入試問題正解っていう各大学の問題を科目ごとにドバッと一冊にまとめたみたいな参考書って言っていいんですかね。難しいですよね。こうなんか東大とか受けられる方とか基礎が本当に固まってる人がこうやり込んでるイメージがあるんですけど、はい、これいつ頃からやられてましたか。僕は高校3年生から夏頃ですかね、大体からこれに取り組んでいて、これのいいところとしては、はい、過去問を掲載しているパスナビだったり、当時の過去問データベースよりも集約数がすごく問題の数が多くて、それこそパスナビとか過去問データベースって解説が載ってないとか、この問題なぜにこの年だけ載ってないとか、この科目ないみたいなことがあるんですけど、全国入試問題正解はそういうことがないので、すごくそこが過去問演習の際に助かっていたというのと、自分の大学受ける志望大学の過去問全部やり終えた後に浮かんできた苦手をその他の大学でなんか似たような問題を探すってなった際に、いちいちいろんなページにログインして探すよりも、網羅性が高い全国入試問題正解の方がすごくもうそのような問題を探しやすかったので、僕はその点そこをすごく愛用していました。素晴らしいですね。こう空所補充苦手だなと思いながらも、じゃあどこの過去もやればいいんだろうって分かんないですもんね。うん、ね、これがあればこれやってみようっていうになると思いますので、はい、ぜひですね、もう過去もある程度回されている方が対象にはまあなるかなと思うんですけれども、すでに過去問でやられている方とか、特に浪人生などでこう現役の時に結構過去も解いちゃったっていう人などは、それぜひ使っていただければ有効活用できると思うので、やっていただければと思います。はい、ありがとうございます。はい、この5冊がちゃんとできるレベルになっていれば怖いものはなかなかない。そうですね、絶対に慶応に受かれると思うので、行うと思いますので、皆さんぜひですね、たいちくんがおすすめしていただいた参考書を取り組んでいただければと思います。ただ具体的に今何をすればいいのかだったり、このままで受かるか不安という方もたくさんいらっしゃると思うので、そういう方はですね、ぜひ下記概要欄の、コンテストの下にですね URL で逆転コーチングの公式 LINE も貼らせていただいておりますので、ぜひそちらの方を追加していただければ、無料コーチングで相談乗らせてもらいますので、お気軽に連絡いただければと思います。それでは本日お越しいただきありがとうございました。ご視聴もありがとうございました。ありがとうございました。
現在逆転コーチングでは無料で受験コーチングを体験できます。このままで早慶マーチに受かるのか不安って方はですね、ぜひ概要欄の公式欄よりお問い合わせください。待ってます。待ってるよ。